ルローニケンシンのジュディ&マディさんのそばかすを歌います。大嫌いだったそばかすをちょっと一撫で捨てため息を一つ、ヘビー級の恋は見事に角砂糖と一緒に溶けた。前よりももっと痩せた胸にちょっとチクッと刺さるトゲが痛い。星占いも当てにならないわ。もっと遠くまで一緒に行けたらね、嬉しくてそれだけで、思い出はいつも綺麗だけど、それだけじゃお腹が空くわ。本当は切ない夜なのに、どうしてかしら、あの人の笑顔も思い出せないの。壊して直してわかってるのに、それが私の性格だから、もどかしい気持ちで、あやふやなままで、それでもいい恋をしてきた。思い切り開けた。左耳のピアスには、ね、笑えないエピソード。そばかすの数を数えてみる。汚れたぬいぐるみ抱いて胸を刺す。トゲは消えないけど、カエルちゃんもウサギちゃんも笑ってくれるの。思い出はいつも綺麗だけど、それだけじゃお腹が空くの。本当は切ない夜なのに、どうしてかしら、あの人の涙も思い出せないの。思い出せないの。ラララララララ。どうしてなの？ありがとうございました。